山形県の皆さん、強い揺れに警戒してください。怪我をしないよう身を守ってください。倒れやすい家具などからは離れてください。 NHK の各放送局からの情報によりますと、午後6時9分ごろ東北地方で揺れを感じました。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くから離れてください。震源が海底ですと津波の恐れがあります。海岸や川の近くから離れてください。津波注意報が出ました。津波注意報が出ました。第1波の到達予想時刻と予想される津波の高さは次の通りです。津波注意報、宮城県に発表されました。津波は到達とみられます。予想の高さは1メートルです。現在東京渋谷にあるこのスタジオも揺れています。わずかに揺れを感じています。東北地方ではより強い揺れを観測しているものとみられます。皆さん落ち着いて怪我をしないよう身を守ってください。この地震で震度5強を観測しました。震度5強、宮城県北部、宮城県南部、宮城県中部です。そしてこの地震で津波注意報が発表されました。津波注意報は宮城県に発表されています。津波はすでに到達とみられます。予想の高さ1メートルです。皆さん海岸や川の近くには近づかないようにしてください。繰り返しお伝えします。津波注意報、宮城県すでに到達とみられます。予想の高さは1メートルです。津波は何度も押し寄せ急に高くなることがあります。強い力で人や物を押し流します。海の様子を決して見に行かないようにしてください。